ゾアタンク最強決定戦、イエーイ、パチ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 。はい、今回ですね、現環境におけるドアタンクの、一番強いキャラをね考えていきたいと思います。まあ、最近は、まあ、いろんなドアタンクっていうよりかは結構絞られてきてるので、まあそろそろ今の環境にマッチしてるとか、まあ、アップデートの影響で情報入って強くなってるとか、まあ、決めれるんじゃないかなって思うんですけど、いかがでしょうか。はい、で、まあ、ドアの飛び先とかステージごとに解説しつつ、見ていきたいと思います。まずはアリス、まあ、これは本当にね最近見かけますね。ノラシーズンでも S8 踏んでたり、キンアイコン取ったっけ、わかんないけど、で、まあ、結構大会とか、まあ、バトル最上位帯でも見かけますね、タンポロとして。で、このギリギアのステージは敵1陣飛んでヘイトを買うか敵2陣飛ぶか、まあ2択かなって思います。僕は敵2陣飛ぶのが好きですね。まあ、間違ってもし飛ぶことはないようにお願いします。まあ、飛ばないのももったいないんで飛びましょう。はい、まあ、敵2陣飛べばちょっとは稼げるんで、今みたいに味方がちゃんとチリ取って3点取ってくれれば、まあ野良でも安定するかなって思います。はい、まあそんな感じで常設で今回ね全部やっていきたいと思うんですけど、常設でアリス組むんだったらこんな感じのデッキかな。メダルはスタンメダルがいいんですけど、僕は指名です。ただアリス、あの HA で自己回復ができないんで、アンジ1枚とかになると、ちょっとしんどいかな。その耳捨ててイエガーにして、イエガーアンジワキンヤンドアとかにするとちょっと回復が足んないとかワンチャンあるかもしれないんで、僕はスタンメダルで回復2枚がおすすめですね。うん、まあ、他のキャラは結構 HA で自己回復できたり、アビリティで回復できたりってするんで、回復1枚で良かったりするんですけど、なかなかアリスはねそういうことをできないんで、まあ、回復多めに積んじゃうかなって思います。なんなら全体回復積んでるんだったら、その共演祝福インドドアとか、まあ、3枚とかでも全然いいんじゃないかなって思うんですけど、まあ、そんな感じで、まあ、アリスの簡単な説明なんですけど、まあ、強みというか、まあ、めちゃめちゃ流行ってるんですよね、マジで。この HA がね 80% カットだっけ、もう常にノーガードで、で点灯しないですよ HA してれば。まあだからね、そのノックバックとかもしなくて、剥がされることもほぼないし、逆に HA で飛ばすことによって剥がすこともできるんで、まあ、だいぶ強いですね。なんなら脇にやんなくても剥がせたりするし、脇にやんで飛ばなくてもそのまま HA で押し出してとか、グレオとか上から落としてとか、まあ、いろいろ使い道あるんで、タンクだけどカードなしに結構相手を妨害できるっていうところがやっぱり強かったりしますね。で、あとアビリティで、あの味方が近くにいると味方が火力上がるんで、まあタンクでも援護に来た味方をね、あの火力上げつつ迎撃するみたいな。で、近距離早いんでは禁煙でね、援護とか、まあいろいろできることが多いんで本当に強いですね。まあただ一つ弱い点を挙げると、 HS がまあなんとも微妙でしてね、うん、生きてる味方のところに飛ぶっていう感じなんだけど、ドアあるしとか思うし、で死んでから大体飛ぶじゃないですか。死ぬとかわかんないから、野良とか特に、うん、なかなかそのうまく HS を使うっていう場面が難しいので、まあそこが弱い点なんですけど、まあ強ドアタンク筆頭かなって思います。はい、はい、次はタダノブですね。タダノブは本当に、まあ、大会よく見てる方はもう割と最近見かけるかなって思うんですけど、グランドスラム優勝者のチームとかがこのねタダノブ使ってグランドスラム優勝してたり、結構最近は活躍してますね。まあ、僕が4凸してる、カードのキャラでもあるんで、皆さんぜひ使ってください。もうすぐ復刻すると思うんでおすすめです。で、このステージは結構いで、まあ、C 勝負走ってもいいかなと思います。 C に歩いて、まあ、取れたら取ってもいいし、今みたいに先に取られちゃったら奥飛んでっていう感じで、まあ、すぐ飛んで対処されるかは C に圧かけつつ裏を開けてっていう戦い方の方がいいかなって思います。今の結構のセオリー的にガンナーが2陣行ってスプリンターとアタッカーが C 取るっていう立ち回りが多いので、敵1陣が開きやすいんですよね。まあ、だからあえてね1陣を開けつつ後で飛ぶっていう戦い方結構強いんじゃないかなって思います。で、仮にあの普通に C 先触れたとしたら味方がまた援護くれるんで、全然ダメかタッチしてもいいしっていう感じ で、今の初動みたいに HA が本当にカウンターでめちゃめちゃね強いんですよね。もう2人一気に持っていけるっていう、これがまた強くて環境にもマッチしてるかなって思うんですけど、キリアスの連撃とか周囲に関してとか、
バスタメダルつければキリトの号令とかもいなせるし、うん、そうですね。はい、でデッキなんですけど、ドア、ガブ、アンジュ、ジョバンニとかがまあ一番いいかな。貫通が多いんでジョバンニでマイナスのが強いと思うし、スタンは逆にスタンメダルつけてなんとかするっていうのもいいと思うし、うん、僕もこれまたさっきのアリスと一緒で足目なんですよね。アリスが足7でタダノブが足8ですね。金アイコン取ってるね、一番うまいタダノブ使いは、これのイエーガーがジョバンニバージョンなんで、まあ、ジョバンニがとつってるんだったらジョバンニでいいかなって思います。僕はイエーガーの方がとつ数高いんで、今イエーガー使ってるっていうかレベル上がってないだけなんですけど、まあ、ジョバンニは結構難しいから入門だったらイエーガーでもいいかなって思うんですけど、まあ、なかなか強いです。まあ、耳でもいいし、僕はできるモルためにユニドーとか積んでたりするんですけど、暗示は1枚あった方がいいかな。はい、で最後がライザー。まあ、ライザーはドアタンクというよりかは、まあ、徒歩でも全然使えるでどっちもいいんですけど、タダナブとアリスが僕の中で今ドアタンク2強というか、まあ、一番流行ってるなと思って、であと1枚なんだろうって考えたんですけど、なかなかいなかったんで、まあ、普通に強いライザー、まあ、ライザー強いですね。でここライスなんで敵陣に取ったら殺されるかなって思ったんで、とりあえずヘッド変えます。一陣飛んで時間稼ぐだけ。あの2人以上ね、だいたい構ってくるんで、まあ、1人にしか構われなかったらそのまま二陣流れて触ってもいいしっていう感じで、まあ、ヘイト取る動き、まあ、これ結構強いんで、まあ、死んじゃうよっていう方は二陣に飛ばずに一陣飛んで走り回ってればいいと思います。二陣飛ぶと自陣 A 詰められるんで、まあ、ちょっとは注意を向けないといけないから、まあ、最初はね、一陣飛ぶのここ重要ですね。でデッキがイエガノガドゴーレ、まあ、これが結構まあ、流行ってるデッキかな。回復はまあデキレの関係で入っててもいいんですけど、 HA が回復量結構多いんで、上手い方はこのデッキ結構使ってますね、うん、なんか一時期話題にもなってたよな、あんま見てないけど。そう、このデッキ結構本当は強いです。で号令からの HS で1人獲得できるんで、まあ、それも強みかな。まあ、トホライザも結構アバカンとか習慣とか詰めるんですけど、ドアライザも号令1枚積んでおけば、試合後半でタンクが1人落とせるっていうめちゃめちゃ優れてる性能があるので、まあ、かなり強いですね。まあ、耐久がその最初の2体に比べたらちょっと微妙なんで、そこがちょっと難しいところなんですけど、野良においてはまあまあまあ味方っていうか相手が全員火力色ってわけでもないし、キルもできるって考えたら野良だったらライザの方が強い可能性は全然ありますね。固定だったらタザムとかの方が強いかなとは思うんですけど、うん、汎用性の高さというか、まあ、ステージ前室で対応できるとか、まあ、いろいろ考えてもライザーはかなり優秀かなね。そんな感じで、まあ、メグミンとかも、まあ、昔は強かったんですけど、今 HS が縮小されたり、そうだね、まあ、あとビオレッタとかも強いけど、まあ他のキャラの方がまだ強いみたいな。ビオレッタも全然強いんですけど、今紹介したキャラの方が強いと思うんで、まあ、どれが一番っていうと、まあ、ステージによってだったり固定とノラとまた変わったりして難しいんですけど、まあ、僕はノラだったらライザが強いんじゃないかなって思います。こんな感じで HS で格殺できるんでかなり強い。で1人持ってって2点取り3点取りとか、自陣で倒してもすぐドアで飛んでとか奥連れてとかあるんで、まあ、かなり優秀かな。うん、で家がタッチして終わりですね。うん、まあ仮に今リヴァイが HS 入ったとしても C に引っ掛けることはほぼ無理なんで勝ちかな。うん、ちょうどね、2ゼックが自陣した、敵陣した釣ってくれたんで良かったですね。まあそんな感じで、まあ、ドアタンク、まあ誰が一強ってわけではないけど、まあここら辺のキャラが今はだいぶ強いんじゃないかなって思います。では皆さん、さよなら。